タジオです。ということでですね、これから髪の毛を切りに行きたいと、美容院にですね、行こうかなと。ヘアメンテということで、行って参りたいと思います。パーマをね、ぶちかましてやろうかなというふうに思ってます。この傷んだ髪の毛にパーマを叩き込んで、どうなるかわかりませんけども、やろうと思っております。はい。今、一材ですかね、これはね。パーマ、グリグリのパーマをかけて、今、加熱をしているところです。結構きつめな感じでかかりそうなんで、正直僕も美容師さんも仕上がりが未知数っていう、そういうところで今やってます。ちなみにブリーチのところも切らずにかけてるんですよね。3回くらいブリーチしたところもそのままやってるんで、そこと、あと根元の黒くて何のダメージもないところがパーマをかけた時にどういう風な仕上がりになるかっていうところが今誰もわからないっていう、そういうところを新境地を開拓してるっていう、そういうとこですね。なんでこれであと5分くらい、まあ熱を当て様子を見てって感じですね。場合によっては切る可能性があります、髪の毛を。今はとりあえずかけてしまおうという、かけてから全てを決めるっていう、まあそういう方向性でやってますけども、場合によっちゃね、ブリーチしたところを切るかもしれないで、本当に何が起こるかちょっとわからない。そういうクリエイティブの最前線にいます。ということで、まだ待ってください。今、パーマ一回、もう全体にかけたのが終わったので、3、2、1で見せます。3、2、1、ボーン！これね、皆さんこれズラとかじゃないですからね、地毛です。完全なアクロヘアになってしまった。これ見て、これこの僕毛先が死んでたとこあったじゃないですか、そこのね、見てこれ、これこんなか、これホコリとかじゃないですからね、もう髪の毛ですから、ブチブチ取れます。まあさすがにね、もうこれアフロなので、完全にアフロなので、ちょっとこれからね、このいらないこのホコリの毛、ゴミの毛を切って、ちょっとここからこれが まず完成ではないということです。見てください、これ、ね、このブリーチのところもほら焼きそばみたいな縮れ具合が、僕もビビりましたよ。これはボカーンってなった後に出てくる人みたいな、もうね、笑うしかない髪型ですけども、まあでもね、ここからどうなるかっていう、こういうこういうとこを切ってやっていきたいと思います。これはでもいい思い出ですね。みんなにも触らせてあげたいです。鳥が帰ると思います。
はい、ということで先ほど美容院から帰ってまいりまして、まあアフロヘアからね、どのような変化を遂げたのかと、どのようなリカバリーを果たしたのかと、そこをですね、お見せしたいと思います。ご覧ください。 3,2,1 ボーン。こんな感じです。わかるかな、これ逆光か。まあ、こんな感じなんですよ。あ、これわかるか。だいぶグリグリでございます。だいぶグリグリ、わかる。そしてだいぶさっぱりしました。さっぱりした。まあこのパーマのかかり具合は僕の今までの人生の中でも一番くらいにかかってますね。それくらいグリグリでございます。あ、だいぶイメチェンになったんじゃないかな。ねえ、この内側のね、ここもちゃんとかかってると。これな、内側のここもなんですけどもね、まあまだ生き残りがいるんですよ。もうちょっと染めようかな、黒がなんかちょっと髪暗い色入れるか、なんかちょっと考えようと思います。まあ今はこれですが、どう？俺は非常に気に入ってるんですけどもね、このグリグリ具合は、グリグリくるくるパーって感じでええんやないか。ちょっと茂木健一郎とかね、茂木健一郎とかっぽいよね。茂木さんヘアだな、これ脳科学者ヘアだこれ。いやいやいや、一時はねどうなるかと思ったよ。アフロ、もうアフロだったからな、あれマジでアフロだったの本当に。あれはもう一瞬もね、俺も坊主を覚悟した。坊主かこれはと。ところがやっぱりそこは凄腕のね、僕の、約10年間くらい髪を切ってくださってるね、森川さんというスペシャリストの腕にかかれば、アフロでさえ、ここまで来ると。一回アフロ挟むっていう、そういうエンターテインメント性もある。だからそういう、今回は美容院でしたね。美容院というか髪を切るというあれでしたね。ヘアメンテナンスでしたね。まあ動画内ではね、その森川さんに関してはちょっとベールに包まれた感じで、出演はされてませんけども、まあ長野県民のね方、まあ見てる方いらっしゃるでしょう。ぜひね、森川家という美容院が、長野県内のどこかにありますので、それもちょっとベールに包まれてる感じしておきますと、まあ、どこかにありますので、各自調べて行ってみたらいいと思います。ちなみにホームページは今のところないそうなので。今のところホームページないそうなので本当に各自自力で探し当てて行ってみていただいて、でそこで、まあ、この髪型にしてみるもよし、まあ僕のね、この10年間のなんかまあいろんな話を聞くのもよし。10年間でなかなかですから、うん、まあいいと思います。ぜひまあ探し当てた方は行ってみていただいて、私の話をしていただければなと思います。非常に今回もね、最終的にはアフロを挟んだけども、最終的には非常に満足いくね、まあもうグリグリヘアになったので、
しばらくはグリグリヘアでいこうかなと思っております。夏っぽいしな。あー、せいせいしたということで、髪を切ったというお話です。では、うん、うめえ。